はいどうも、アニメリアクターの財前黄色です。1000人ね、こう達成して、この感謝の弁をこうぐじゃぐじゃ述べちゃったわけなんですけれどもね。改めて本当にありがとうございますということで、めちゃめちゃ感謝しています。そこでですね、ちょっと改めて、まあ僕の配信スタイルみたいなものを知ってもらうために、まあよく来る質問みたいなものに答えていこうかなというふうに思います。改めてね、これ動画分けるか動画一緒にしてるかわかんないんだけど、まあちょっと答えていこうと思います。FAQ ってやつですね。なんだ？なに？ファッキュー？どっち？わかんないんだけど、まあ、に答えていこうかなというふうに思います。はい、というわけで見ていこうと思います。はい、というわけでよく来る質問だったり要望だったりについてまあ5つ紹介していこうかなというふうに思いますね。上が Q&A でまあこちら辺が回答かな。はい、まあそんな感じで、のんびり見てください。僕ちっちゃいけど別に僕必要ないからな。はい、まあそんな感じでまず1つ目、本編の映像を見せてほしいっていうことですね。モザイクすれば、規約にも引っかからないから、まあぜひともね本編の映像を載せて分かりやすくしてほしいっていうことですね。残念ながら載せられないかなっていうことですね。これについても結構来るんですけど、やっぱり加工すれば引っかからないと思うんですよ。 YouTube の規約には引っかからないと思うんだけど、やっぱり権利的に考えて僕が勝手にモザイクを入れて使うっていうことはできないんすよね。収益が発生する場面での加工する権利っていうものが僕にはまずないので、やっぱり加工する権利っていうのも確か著作権者にあるので、勝手にこうモザイクを入れて、こう、動画に乗っけてお金をもらうだったりとか、そういう風に電波に乗せて流すっていう風になると、結構法律に引っかかってくるかなっていうところがありまして、まあ今のところは多分制作が黙認してるから許されてもらってるっていうところではあるけど、多分法律には引っかかるんですよね。ちょっと僕も法律には詳しくないんで、何とも言えないんですけど、まあ本当に僕はね、こう何度も言ってるんですけど、こうイベントとかにこう出させていただいて、MC とかもやりたいなと思ってるので、できる限りそういうグレーなラインは踏みたくないんですよね。だからこそ、あんまりそういう、なんかモザイクして乗っけるみたいなことはしないようにはしています。はい。まあ本当に法律詳しい方がいたら教えてほしいんですよ。本当にそれってセーフなのアウトなのっていう。まあ、答えとしては多分著作権者がアウトっていうか否かっていうところなんですけど。だからこそ、まあちょっと難しいんですけどね。申し訳ないんですけど、まあちょっとアニメ制作側からリアクションに対してのガイドラインみたいなものができない限りは、本編を載せることはできないのかなというふうに思います。まあチャプターを作るときは作ってるんで、まあそこで合わせていただけたらなというふうに思います。チャプターがあるのとないのと結構多分あると思うんだけど、あるのは結構わかりやすく、名場面があったりとかするときは載っけてるし、まあ全体を通してこう、ダッと進んでいる、なんか全体的に説明で進んでいるって場合はチャプターをつけてないので、まあそこら辺で判断していただけたらなというふうに思います。で次2つ目、マイクールリアクションするアニメを増やしてほしいってことですね。これもねかなり多いっすね。僕普段マイクールのこうアニメのリアクションは多分5本から6本ぐらいだと思うんですけど、やっぱり多分それじゃ少ないみたいで、あれ見てこれ見てっていう風に言っていただけることがありがたいことにすごい多くて、本当にめちゃめちゃ嬉しいんですけど、ちょっとね今僕バイトをして生活をしてるんですけど、ちょっと時間がないんですよね。そのまだまだ縫える時間っていうものはいくつらかあるんですけど、ただそこを埋めると多分アニメを見ることに義務感が生まれちゃうんですよ。やっぱり僕の動画論的にはアニメを見るために動画を撮りたいなわけで、動画を撮るためにアニメを見るっていうことをしたくないんですよ。だからリアクションのために動画を撮るっていうことはあんまりしたくなくて、だから映画とかもさ、こう最新の話題の映画が出たけど DVD リアクションのために DVD まで待ってこう撮るっていうことはあんまりしたくなくて、やっぱり楽しんでアニメを見たいっていうのをまず大前提に僕はやってて、それをモットーにしてやってるから、あんまりこう義務感が出ないようにやってるので、まあちょっと絞ってるって感じですね。ちょっと余裕を持たせるために絞ってるっていうような感じですね。もっとがむしゃらに頑張っていきたいところではあるんですけど、やっぱりでも本当に動画のためにアニメ見たら多分こう感想とかもいっぱい喋りたいわけですよ。あれが良かったこれが良かったっていうけど、やっぱりどんどん動画を消化しなきゃっていう風になってるから、やっぱりあれがこうでどんどん薄くなって、リアクションがなんかあるもん、なんかやってもやんなくても変わんないみたいなリアクションが増えちゃったりするのも嫌だから、まあちょっと絞ってるって感じですね。ただやっぱりこう皆さんにこれからいろんなアニメのリアクションとかを見ていただいて、それが収益につながって、まあちょっとねこうバイトの日数を減らせるなんていうことが増えていけば、まあちょっとマイクールリアクションするアニメも増やせるかなという風に思いますので、ぜひともねこれからも、リアクションの方をぜひともチェックしていただけたらなというふうに思います。まあリアクションだけじゃなくて他の動画でもいいんだけど、いろいろとチェックしていただけたらなと思います。はい、そんな感じですね。次、クラシックリアクションシリーズを増やしてほしいっていうことですね。これもあれですね、同じようなもので、まあクラシックシリーズって何っていう方のために一応説明しておくと、過去の名作クラシックになるようなアニメをリアクションしていくシリーズで、現在だとこの桜草のペットな彼女を投稿してるんだけど、多分それが、クラシックリアクションシリーズに当たりますね。
はい。これは皆さんのおすすめアニメからアンケートでこう選んで見てるので、まあちょっと、まあ週3本ぐらいこう上げてるけど、多分もっと回転率を増やしてほしいっていうのをこう、よくいただくんですけど、これも同じ理由ですね。ちょっと本当に時間がなくて、こう、隙間時間に何とか撮ってるんですけど、隙間が増えればもっと回転率を上げられるので、まあ割と今のペースが限界に近いところではあるので、まあ同じようにバイトを減らせれば、ぜひともまた増えて、まあなんか1週間に2本上げたりとかもできるようになっていくと思うので、何 ?2 作品か。2作品上げたりできるようになっていくと思うので、まあ皆さん見てください。お願いします。というような感じではありますね。はい。まあクラシックリシリーズに関しては、あといつこうおすすめを言ったらいいですかっていうのもあると思うんですけど、まあチャンネル登録者数1000に行けばコミュニティ機能っていうのが開放されて、まあコミュニティっていうかチャンネルからこうどうですかっていう発信ができるようになるので、まあそこでアンケートを取ったり、こうリクエストを募ったりっていうことをしていこうかなと思ってますので、ぜひともよろしくお願いします。はい。次、ネタバレコメントについてどう思いますか？ルールなどは設けないんですか？っていうことですけども、これはなんだっけな、クモですが何かの考察動画だったり感想動画にこういっぱい多分ネタバレのコメントがあって、まあそこを心配してくれた視聴者の方にこう言われたんですけど、まあ、僕としてはあんまり気にしてないかな。うん。まあ別にある程度配慮していただければ匂わせだったりっていうのも、伏線をこう、これが伏線ですよっていうのも、まあ別に自由にしていただけたらなというふうに思ってます。もう信じてないしね、ネットのネタバレって僕、本当に。僕ちっちゃい頃ネットでこう、なんかワンピースのサンジが義手で腕を使って戦わないのは、この腕が本当はなくて義手でやってるから足技で戦ってんだぜみたいなネタバレを見て、うわ、そうなんだと思って心配したけど、そんな設定一切なくて、もうそれ以来僕はもうネットのネタバレっていうのを信じないようにしてるんで、まああんまり気にしてはないですね。うん。ただやっぱりアニメ勢でもコメントしたいっていう方がいらっしゃるので、ある程度開業とかで配慮していただければ僕は全然匂わせたりとか伏線をこう指摘したりっていうのも自由にしていただけたらなというふうに思ってます。うん。だって話したいじゃんね。だって、こういうリアクション動画を追いかけてる人って原作勢が多くて、この人をこの場面でどんな反応するのかなっていうのを見るわけでしょ？だから、それをやめてっていうのはすごいかわいそうだし、話したいじゃんね。この人、ここでこんな反応してる。じゃあ、ここではどんな反応するんだろうな、とか見たいじゃん。うん。その作品が好きで見てくれてるわけだし。だからこそ、わざわざそういう風にルールを設けるっていうことをわざわざしないかなっていう風に思います。今のところはね、めちゃめちゃ増えてきて、ちょっとやばいなってなったら、さすがにちょっとやめてください、ブロックしますよ、みたいなことは言うと思うけど、今のところは特に気にしてないので、まあ自由にコメントしていただけたらなという風に思います。本当にアニメ勢もコメントしたいと思うから、まあ多少開業とかでね、革新的なネタバレに関しては配慮していただけたらなとは思いますけど。うん。よっぽど詳細なのを送ってこない限りは、まあブロックもしないので、まあ自由にしてください、本当に。うん。本当にね、アニメを楽しみたくて見てたから、こんな活動してないんですよ。それを、ちょっとリスクを負ってでも、みんなと共有したいから、こうやってるので、まあ別に、それはもう、仕方ない話ではあるので、まあもう本当に、だからこう、そんなに嫌ならするべきじゃないと思ってるんで、リアクションなんか。うん。だからこそ、原作勢の方もね、こう、気負うことなく楽しんでいただけたらな、というふうに思います。最後、いいことしか言わないよね、とか、わざとらしいとかっていうことですね。はい。まあ、これはツイッターの DM とかで、よくわかんない人から来るやつですね。言わねえだろ。言うわけねえだろ。うん。アニメーターさんがこう、一生懸命ね、心血注いで作ってるものを否定してどうすんのかなっていうふうに思うので、まあ、言わないですね。はい。同業者とかならまだしも、ただ見てるだけの、あくまでファンなので、批評家でも何でもないのでね、評論するってことはないと思います。ある程度ここはこうかもなーとか、やっぱりこれがちょっと不評なのはこういうのがあるのかもなーとかいうふうに思うかもしれないけど、まあ基本的に悪いことって言っても一個もないので、まあ言わないようにしてます。だから、評論することもないですね、別に。偉いわけじゃないので。うん、この作品つまんねえなって言っても何も生まれないしね。うん、それでさ、その作品見る人減ったの元も子もないじゃん。あ、つまんねえんだ、見るのやめようってなったらまた別だしさ。うん、僕はこうアニメを見る人を増やしたくて、普段見ないアニメを、何？普段見ないようなアニメも見るようになってほしいから、こういう風に活動しているわけですからね。まあ多分これからもいいことしか言わないとは思います、別に。否定するようなことは言わないっすね。はい。まあそんな感じで FAQ、まあよく来る質問だったり、よく来る要望というものに答えたわけなんですけれども、いかがでしたでしょうか？まあね、ある程度多分こう見て、多分あんまりよく、多分ラジオも聞かないよっていう方も多分結構いらっしゃると思うんで、まあ僕の配信スタイルというのはこんな感じになってるので、ぜひとも参考にしていただけたらなというふうに思います。まあ、別に質問してもいいけど、はい。まあそんな感じでやっていこうと思いますので、まあ改めて僕の取扱説明書じゃないですけど、改めてよく来る要望だったり、よく来る質問に答えていきました。まあ Twitter の DM とかでもね、質問されれば僕
全然普通に答えるので、まあ、気軽に DM 送っていただけたらなというふうに思います。はい、まあそんな感じで今回は終わろうと思います。以上、よく来る質問でした。バイバイ。